初めて入って見せか私嬉しい。おはようございます。ハートありがとうございます。おまえリップ選手権、あ、そう、おまえリップ選手権見ました？皆さん、おまえリップ選手権見た？私優勝したよ。まさかの私でした。意外すぎる。おまえリップ選手権おはようございます。本当はちょっと文章を変えたかったんですけど、さすがに気持ち悪いってなってやめました。そう、本当はゆずが入れたいワードがあって、そう入れようと思ったんだけど、さすがにキモくないってなっちゃって、で、そ、あ、虹ありがとうございます。そう、みんなにき、その場にいたみんなに聞いたんだけど、うーん、ちょっとやばいかもねってなったので、ちょっと却下ということで違う文章に変えてあれになりました。私イズリンの好きなんだよね、おにぎりング。かわいい。おはようございます。あ、傘ありがとうございます。次は私の誕生日にやってくれるらしい。みんなが楽しみにしておかないと。おはようございます。そう、あみちゃん最近チームも違うしね、チーム違うし、最近はなんかリハもあるけど、やっぱチームごとのツアーなんで会う機会が本当になくて、最後に会ったのも事務所でちょっと会ったぐらいで、なんか会おうって思って会ってないって感じですね。そう、たまたま時間があって会えただけで。でも昨日公演前にあやかぴょんが電話してて、それも私に参加してました。あみちゃんって言ってました。おはようございます。あみちゃんって言ってました。そう、だからね、本当会えてないですよ、あみちゃん。全然会えてないよ。会いたいもん。でも今日会うけど。今日青春ガールズコアのリハなんで会います。あ、レインボースターありがとうございます。ありがとう。相棒、おはようございます。お腹すいた。そういえば私、かのさんの卒業されたじゃないですか。まあもうあと今日と明日でも終わりだと思うんですけど、 SKE48 としては、そのなんていうの、何か渡したいなってずっと思ってて、ずっと悩んでたんですけど、そう、かのさんにね、卒業公演の日に、まあ、すごいたくさん約5年一緒のグループで活動して、同じチームになっていろいろご飯とかも連れてってもらってたので、そう、何か渡したいなと思って食パンを渡しました。そう、そしたらなんかちょうどなんかちかさんも渡す予定、なんか渡すと、なんか渡す前、まだ買う前だったからよかったけど、ちかさんもなんか渡す予定だったらしくて、ちかさんと被るっていう話、被ったっていうエピソード。そう、でもそこの食パンめっちゃ美味しいんですよ。
めっちゃ美味しい。そこの食パンの何が美味しいかって、食パンも美味しいんだけど、なんかバターが美味しい。めっちゃ。それをかのさんにプレゼントしました。そう、でもバターもね、そう、なんかもらったんだけど、店員さんにさすがに溶けちゃいそうだったのでバターをちょっとあげれなかったけど、でもバターと一緒に食べるとなお美味しいって感じ。最高。私の今日朝ごはんで食べます。なんか私あんまりパンにバター塗るの好きじゃないんですけど、そこのバターは好きな贅沢もの。最新のユーザー見画像に映ってたお店、あ、あれたまたま食パン屋さんの前だったんだけど、あれは全然違います。普通にあれはメンバーでなんか宮丸がインスタの写真を撮りたいとか言ったので、それの背景を探してる時の写真で、ここどうって言ってユーザー見が立った時の動画、動画じゃない画像です。なんか全然違う。そう、そこ立ってみてって言われて、あの宮丸がそう撮ってくれたやつ、あの写真は。だから決して違います、あそこのパン屋さんではありません。おはようございます、やっほー、おはようございます。今日でも顔眠そうじゃないよね、全然。私さっき起きたんだよね、ほんとガチで、ま、20分ぐらい前に「やばい」って言ってベッドから起き上がった。今日はね、起きたらベッドから枕が落ちてました。おはようございます。今日は上がりのリハなんだよね、大丈夫かな大丈夫かなとか言って言えそうな顔してるけど、全然大丈夫じゃない、大丈夫じゃないし、切符もあるし、そろそろ頭パンクしそう。眠いです、私もです、私も眠たいよいつも最近電車で寝ないように、電車座ると寝ちゃうから立ってる、席空いてても立ちます、寝ちゃうから。まあ、最近は寝過ごすっていうこともないけど、入ったばっかりの時とかは寝過ごしのプロみたいなレベルで寝過ごしてたんで、電車、そう、本当に またって言われてたんですよ、ママに。また寝過ごしたのって言われてたぐらいだったのでまあ最近はしてないですけどね、ちゃんと起きますけど、寝てても。思いリップ選手権優勝おめでとう、ありがとうございます。もう名乗ろうかな、ちょっと思いリップ選手権優勝の石暮月ですって言おうかな。黒島亜美ちゃんへの誕生日、思いリップ選手権1位の石暮月ですって言った方がいい自己紹介で、今度から言おうかそう、でもなんか締めの言葉が思いつかなくて、まあ最終的には一緒に人生歩もうねにしたんだけど、なんかいつ婚姻届け出すとか、いつ挙式あげるとかにしようとしてたんだけど、なんか文章的におかしいかと思って、結局一緒に人生歩もうにしました。そう、だんだん話が違う方向に行っててやめた。面白いですよそう、いつ付き合うとか考えたんですけど、
いやそういうことじゃないんだよなと思って、最終的に一緒に人生を歩まないにした。公演前から考えて、公演1時ぐらいから考えて、結果リプ送ったのが9時とかだったから7時間ぐらいよく考えました。重いでしょ、7時間も考えるなんて。7時間も考える、重いでしょ。重いでしょ、だいぶ。8キロが楽しみ、楽しみ？ぜひ楽しみにしててください。明日でしたっけ、当選発表みたいなやつ。明日だよね、皆さんが当たればいいですけど、どうだろうね、ちょっと楽しみですね。なんかやっぱりなんていうの、どれだけ期間が空いていても公演って覚えてるものなんだなってちょっとびっくりしました。いや完璧に踊れるわけじゃないんだけど、あーこういう振りだったなみたいなのはどんどん出てくるから、えーすごいって思ってた。昨日夜振り笛見ながら寝てたけど、そうゼップも練習しなきゃいけなくて、ゼップをまず練習したんですよ昨日の夜で、あ振り笛 見てから寝ないとと思って、そう振り笛見て寝たんですけど、そう覚えてるもんなんだなと思って、やっぱり多分一番多いのかな、出てる回数青がって多分一番多いし、多分一番長い期間自分がやってたかもしれないから、まあ確かにそうなるよなって思いました。そう次で300回目なんだよね、劇場公演出演回数、7月3日で300回になります。嬉しい、300回目多いのか少ないのか分かんないけど、300回も自分声出てるんだ、違う299回や今は出てるんだと思ったら、まあすごいと思って、次の300回目も頑張ります。おはようございます。でもね多分ここ最近がすごい出てたから、多分あれなんだよね、こんな回数多分あれだ、あれな気がする。ここ最近の出演スパンが早いんですよ私、結構毎回いるから。 S 公演毎回あやかぷん、イズリンあたりと一緒に出てるんで、そう毎回一緒ねって言ってメイク一緒にメイクしたりするんだけど、そうここ最近の5月あたりからの出演回数がえぐい。そうだから多分ね、おはようございます。だんだんお腹空いてきた。おはようございます。あ、15分早い。そう昨日はね楽屋で大富豪したんですよ、みんなで S のみんなで。そしたらちかさんと横にゃんと姫たんに当たりました。一気に3人ものメンバーと対戦できました。やっぱそういうのもいいよねって思ったよね。おはようございます。
ゆずぽの MC よきね。昨日ですか？前半 MC どうでした？昨日の前半 MC 普通にゆずは喋ってて楽しかったかなって感じでしたけど、やっぱ自分たちが楽しくても意味ないじゃん。ファンの人も楽しくないと。初見です。あ、本当だ、ありがとうございます。 SK48 チーム S の石切月です。ありがとうございます。ハート10個ありがとうございます。ありがとう。なんか筋肉痛ではないけど体が痛い。今日は服何着ていこうかな。曇ってる？今日若干晴れてるのかな。そう、昨日本当にありえんぐらい頭痛くてやばかったんですよ。え、どうしようと思ってリハ終わってご飯食べた、ご飯っていうかサラダ食べた後に、どうしよう、いつもなら頑張って我慢するんですけど、頭痛くても薬飲もうと思って薬飲んだんですけど効かなくて、でも最悪と思って公演中もなんか頭ガンガンなんかめっちゃ押しつぶされてるような感覚がしてて、で家で昨日の夜かなに急に雨降りだしたんですよ。そしたら一気に痛くなくなって、雨のせいかよっていう、全くオチのない話になっちゃった。そういう結果になりました。痛かった。頭痛いとなんかさ、もう一周回ってイライラしてくるんですよ。そう、もう最悪と思ってもうイライラしてくるんですけど、そう、雨降る日とか雨降る前日とか特に本当に低気圧になると頭が痛くて痛くて、今は全然もう何も感じません。頭は言い方おかしいか、頭は何も感じないけど、いや本当に痛かったんですよ。やばかった。低気圧ってしんどいんですよね。とか最近はすごいもう気圧を見るようにしてます。天気予報のアプリで気圧を見えるようにしてる。そう、でも昨日みたいに本当に痛い時は多分雨降るんだろうなってちょっと学んだ。昨日で学びました。どういう仕組みなんだろう。いや私も分からんよ、どういう仕組みだなんて。私も分かんない。おはようございます。あー、私早くドラマが見たいよ。私いつドラマ見れる？早く見たいんですけど、早く自分覚えてダンス早く覚えて。もうダメだよ、ドラマ見たいのに。もう早く私も追いつきたいのに全然追いつかない。あー悲しい。あ、さっきからすごいハート来てました。ありがとうございます。ありがとう。低気圧がある。じゃあ私のキャッチフレーズ的自己紹介。倉島亜美ちゃんへの思いリプ選手権優勝、そして低気圧ガールの石倉月です。どうぞ。すごい詰め込みすぎた結果って感じだよね。ちょっと何言ってるんって思っちゃうよね、初めて聞く人からしたら。どういうことってなっちゃう。自己紹介手形変えたサイン会申し込んで、あ、ありがとうございます。そう、今ね、お申し込み中ですって。
手形会とサイン会、サインもたくさん書きます。私ぜひ応募してみてください。ちなみにだけど、いつだっけ、そう、昨日で写真100枚ぐらい増えたんだよね、自撮りしすぎてそう、最近ですごい写真が増えて、あれだけ消したのにまだある。ちょっと待ってくださいね。応募が、締め切りがまず7月4日まで、今第1弾のスケジュールね、7月4日の12時3時59分までで、当選発表もあるんだ。当選発表が7月7日で、次が7月14日なんですけど、これは先着販売らしいです。ぜひ。フォルダに何枚くらいあるの？今は1088、でも動画も入ってるからいっぱい、フリブイとか定点とかでいっぱい入ってるから、写真だけで1088枚ってわけじゃないけど、まあ1000枚ぐらいですかね。あ、ビデオが83個あるから、うん、写真だけでも1005枚ぐらいとかかな。そんな感じ。イエイ。スクショタイム。でもさ、1088でしょ、そんな多くないよ多分。メンバーに聞いたら絶対もっと1万とか超えてる人余裕で出てくると思う余裕で出てくると思います。私は絶対これこんなもんじゃない。みんなだって私りゅうちゃんの写真フォルダの数見た時、目飛ぶかと思うぐらい 多すぎて、えってなったもん、びっくりした。逆にあゆかぴょんは少なすぎる。あゆかぴょんのこの間見た時30枚とかしか入ってなくて、30枚ってどういうことだと思ってびっくりした。なんか多分1000枚ぐらいは普通ですね。でも私1000枚超えちゃうとなんかあれだなと思って、1000超えないようにしたいんですよ。そうだけど、卒業公演とかもあったし、昨日もたくさん写真撮ったりで、フリブイとかも入れちゃったから、たくさん入っちゃった。おはようございます。お腹空いた。皆さんは朝ごはん食べましたか？もう食べたか、さすがに。さすがにもう家にいない？みんな外で見てる？それとも家で見てますか？選ばれし先輩ってこと。なんか私ツイッターとかインスタに載せた写真は結局自分から後でスクショなりなんなりすれば保存できるから、インスタとかツイッターとかモバメとかに載せた写真はすぐ消すようにはしてるんですけど、まあでもそれもめんどくさい時あるからまとめてやっちゃったりする。通勤電車、わお、電車で見てくれてる。電車音聞こえる？私の声ちゃんと聞こえてます？もう58分だ。最近本当に朝の配信多くて申し訳ないんですけど、そう、朝しかできないんだよね。そう朝しかできなくて申し訳ない。また夜できる日があればやります。やばい、練習しないと。ゼップと青が練習しないと。
なんか頭に入んないんですよね。全然入ってくれない。こんなにも私は覚えたいのに、私とダンスの気持ちが一致してなくて私はこんなにもダンスのことを思ってるのに、ダンスは私のことを思ってくれない。めちゃめちゃ悲しいです。今日頑張って覚えたいと思いますありがとうございました。今日もまた明日の配信で お会いしましょう。では今日も元気に頑張りましょう。バイバイ。ありがとうございました。またね。バイバイ。ありがとうございました。バイバイ。またね。